質問は自分の価値観と違う人とか場面を見たりするとイラッとする、これを何とかしたいってことですね、平気になれれば楽ですまず、なんでイラッとするんでしょう。こういう時はこうじゃなきゃいけないとか、うん、こうするべきだとか、そういうのが自分は強いんだと思います。そういう気持ちが強いとどうしてイラッとするんでしょう。イラッとするってことはどういうこと。軽く怒りを感じるのはどうして。多分自分が正しいと思ってることを否定されたような。ああ、そうですね。ね、自分が正しいと思うことを否定されたように感じるからイラッとする。イラッとするっていうのは結局どういうこと、うん、怒りですね。怒りっていうのはどうして起きる。自分が悪いと思ってる、うん、思っていて、それを瞬間的に相手が悪いっていうこと。そうですね、そうね。だから自分が正しいと思うことを否定されると、自分が悪いように感じるってことなんです。これを自分が悪いから相手が悪いっていうふうに変えるときに怒りが起きるんです。このときに怒りが起きるんですね。ということはどうしたらいい。自分が悪いと思わなければいい。うん、それは最終的な結論ですよね。でも思っちゃうんじゃないですか。思っちゃうんですよね。自分が悪いと思ってしまう。だから自分は自分、相手は相手と、うん、自分が悪いと思ってしまう。それを相手が悪いっていうふうに変えるときに怒りが起きるね。自分が正しいと思うことを否定されたように感じる。
そうすると、なんで自分が悪いと思うんですか？うん、自分が正しいことをと思うことをなんで否定されたように感じるんですか？なんか自分自身を肯定できてないからですよ、ね、うん、違うじゃん。なんで自分の価値観と違う人と出会ったね、出会っただけで自分が正しいと思うことを否定されたように感じるんですか？それは正しいことは何？正しいことはなんか正しいと思うはずだと思っている。正しいことは一つだと思ってるってことです、うんね、正しいことは一つしかないと思ってる。だから自分が正しいと思うことを、ね、と違う価値観を持ってる人がいると正しいことが二つ並ぶってことになるんです。自分が正しいと思ってることと相手が正しいと思っていることが違うと、ね、そうするとどちらが正しいんだっていうふうになるわけです。でも仏教ではどちらが正しいんではなくてどちらも正しい、そうなんです。だから私は私で正しいと思うこと、ね、があっていいってことなんです。で、相手は相手で正しいと思うことがあってもいいってことなんです。でもそれだと非常に困ることがあるんです。正しいことが2つ並ぶと困ることがある。そう、正しいことが2つ並ぶと困ることがあるんです。私がですか？そうです、そうです、はい。私は自分の自分が正しいことが何よりの正解だと思ってるから。いやいや違います。正しいと思うことが一つであってほしい。もっと言うと自分が正しいと思うことがね、現実、いいですかね、自分の思いっていうのがあるんですよ、ね、自分の思いで正しいと思うことは現実でも正しいはずだと思ってるってことなんです。思ってます。どうして？正しいから。正しいから。いやでも自分と違う価値観があるってことは、この人の価値観も正しいんじゃないですか？正しくないです。いや、それは自分にとってはですよね。でも明らかに正しくないんですもん。いや、それは明らかに正しくないと思うのは私がそう思うだけだよ。100人いたら99人は正しくないと思うと思うんだ。100人いたら99人は正しくないと思ってるけど、その99人1人はね、正しいと思うんです。じゃあこの人の価値観はこの人にとっては正しいと思ってるんじゃないですか？何も考えてないやと思うんです、この人。何も考えてなくても、でも
自分が正しいと思うことをやってるっていう。だからなんで自分の思いで正しいと思うことが現実に正しくなければならないんですか。一致しないと困ってしまいます。なんで困る？何が困る？混乱しますね。何が困る？自分の思いと現実が食い違っていたら何が一番、何を信じていいか分からなくなる。いや、何を信じて、自分の思いは正しいと思っているいたし、ね、現実はそれと一致するかもしれないけど、でも自分の思いと違うものを正しいと思っている人もいるわけです。まあそれはね、ね、だから例えばそのロシアはロシアの正しさがあるわけです、ね、ウクライナはウクライナの正しさがあるわけです。どちらも自分は正しいと思ってるわけです。でも相入れないわけですよね。でもね、どちらが正しくてどちらが間違ってるっていうことは仏教上ではないんです。それを親鸞聖人がぜひ知らず邪性もわかぬこのみなりって言ったわけです。邪性って何が正しいか何が横島かってことです、ね、邪性、あ、邪悪の邪と正しい、そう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 。邪性、何が正しくて何が横島かっていうこともわからない。でも私たちは絶対自分の思いと現実が等しいと思ってるんです、うん、なんで？それは2つの理由からです。2つの理由からです。正しいと思ってるからですね。え、いやいや違います。その理由があるんです。自分の思いと現実が一致して正しいと思っていなければならない理由が2つあるんです、うん、ヒント無常と罪悪です。自分が死なないと思っている、うん、今日はそれは間違いないですよね。はい、思ってます。自分は明日も死なないと思ってますよね。多分明日になったら今日は死なないと思うからそうなんやと思います。そこのところはなんとなくちょっと分かってきたんですよ。分かってきましたよね。ちょっとだけ。それは自分がね、死なないと思っているように現実も死なないと思ってるってことなんです、うん、現実も死なない。現実だから自分は死なないと思ってるけど現実は死ぬとしたら、うん、死なないと思ってることは何の意味もないことになるじゃないですか、はい、私たちは自分が死なないと思ってることを根拠に現実に死なないと思って生きてるんです。わかります、ね、だから親鸞聖人の歌が意味が出てくるわけですよ、ね、明日ありと思う心のあだ桜、ねっていう歌があるわけですね。夜明に嵐の深むものか。明日はあると思ってますよね。思ってます。思ってる通りに現実もそうですよね、はいはい、じゃあこのね、この世の中で死んでいる人たちはね、みんな今日死ぬと思って死んでるんですよね。思ってないと思います。お、で
も明日あると思ってたら死なないんじゃないですか、現実には。そんなバカなことは、そんなバカなことは、でも明日はあると思ってることと現実に明日があるっていうことは一致していないとおかしいですよね。一致しててほしいですよ。一致しててほしい。でももし私が思ってることと現実が食い違ったとしたら、怒りを起こす。現実が食い違ってたとしたら、明日も生きておれると思っておれなくなる。そう、だから私たちはね、いつか必ず死ぬと思ってるんですよ。ね。持ってます。で、どっかで、ね、死ぬと思えるように、死ぬと思えるようになってから死ぬと思ってるんです。だから、死なないと思ってるうちは死なないですよね。はい。でも分からないですよね。分からない。だって死ぬと思えるようになってから死ぬって言ったらですよ。あのトルコの地震でどうですか。あの人たちはもう、はあ、今日は死ぬかもしれない、死ぬと思う、死ぬかもしれないと思ってて潰されちゃったから。そう、死ぬと思ってない間に死んじゃってるんです、うん、でも私たちは死ぬと思えるようになるまで死ぬことはないから、死ぬと思えるようになるまで安心して生きてるんです、うん、だから自分が死ぬと思えるようになったら死ぬと思ってるんです。それまで死ぬことはないんだ。だから死について考える必要はないんだと思ってるんです。死については死ぬと思えるようになってから死について考えたらいいと思ってるんです。だから自分が死ぬとね、自分の思い、死なないと思ってる思いと現実が食い違ったらどうなっちゃいます。パニックになります。そう、死なないと思ってるけど思ってるだけなんだってなるんです。だから非常に都合が悪いんです。だって私たちの人生において死ぬと思えるようになってから死を考えたらいいと思ってるので、死について全く考えてない人生を生きてるんです。でもそれがもし自分の価値観と違う人と出会って、自分は正しいと思っていることと、ね、相手が正しいと思っていることが食い違ってしまったならばどうなります。もう本当ね、パニックになる。そう、パニックになるというか、死なないと思ってることが何の頼りにもならないってことなんです。その今死についての話をね、まあ、きっとお聞きしましたが、その、まあ、以前なら全く聞く耳持たなかったんですけど、はい、最近ちょっとなんとなく聞く耳ができてきたんです、はい、で今もちゃんと聞き、まあ、ちゃんと聞けたんですけど、その価値観が違う人と違うことにの話と、その死ぬっていうことをなんでそんな極端なんかそれぐらい私たちにとっては死が大問題なんです。そうですよ。だって自分が
自分の思いが正しいことは現実に正しいから。だからそれを根拠に、自分は死なないと思っていることを根拠に死について考える必要はないと思ってるんです。それがなんで価値観が違う人との話と なんか価値観が違う人を、ね、価値観が違う人をイラッとするっていうのはね、いわゆる不安になるからなんです。いわゆる自分が正しいと思っていることが正しくないかもしれないって思うんです。正しくないかもしれないってことは、自分の人生そのものが自分が正しいっていうところを土台にして生きてるんです。もし正しくないとしたら、自分が土台にしているものが全部崩れてしまうんです。だって自分の人生自体ね、死なないっていうことを根拠として生きてるじゃん。死なないと思っていることが正しいから、だから私の生活の全てが成り立ってるんです。でも自分の思いが自分が思ってるだけになってしまったら、すごく怖くないですか？だから自分の人生自体がね、いわゆる足元から崩れ去るんですよ。だからそれぐらいね、認められないことなんです。でも最近認められるようになったのは、ちょっと聞けるようになったのは、自分が正しいと思っていることは自分が正しいと思ってるだけなんだとちょっとずつ思えるようになったからです。うん、そうかもしれない。でもやっぱりイラッとする、ね、うん、イラッとする。それはそう、本当に認めてしまったら足元からガラガラと崩れるから、いわゆる同じ人生を生きることはできなくなる、今までと。でもよく自分の価値観と違う人を認めましょうとか、うん、他人を尊重しましょうとか、よくそういうことがあるじゃないですか。それは自分が正しいところに立って認めてあげましょうっていう、相手は間違ってるけど認めてあげましょうっていう意味で受け取ってるからです。はい、そういう時に今言ったような言葉が出てくるんですけどね、もうそれは綺麗事やなって思うんですけど、そんななかなか難しいことですよね。なかなか、それは私たちはやっぱり死に対する恐れがめちゃくちゃあるからです。だからその今言ってる、そのなんでそういう価値観の違いとかが、そう死なないの体操な話になってしまうのかが、ちょっとよく分からなくて。うん、それはね、私たちは、私たちの存在っていうのはね、死っていうか、私たちの存在自体がいわゆる否定されるかどうかで生きてるってことなんです、私たちは、はい、私たちは自分の存在、死っていうのはね、死ぬってことじゃないんですよ。自分の全存在が否定されるのかどうなのかっていうことをすごく問題にして生きてるってことなんです。で、死っていうのは自分の全存在が否定される瞬間なんです。だから死が嫌なんです。ね。で、自分は存在をね、否定されない、自分は正しいところに立ってる限り、自分の存在を否定されることなんてないんだと思ってるわけです。もちろん死っていうのは自分の存在が否定される瞬間なわけですよ。なぜかって言ったら、だって自分は死なないと思ってるんだ。それが実際死んじゃうわけでしょ。される瞬間が死ですよっておっしゃったじゃないですか。はい。死の、今上田さんがおっしゃったのは、自分は死なないっていう思いがあるけど死んでしまうかも、はい、死んでしまう時があると。そうそう。それが自分の思いが否定され
言ったんだけど、でもどっかで死ぬと思える日が来ると思ってるんです。だから私の今受け取り方は、この自分の存在がもうこの世からなくなってしまうじゃないですか、死って。うん、なくなってしまうことを否定やっていうふうに言えば捉えたんですよ、今。なくなってしまう、そう、なくなってしまうことが、つまり自分の思いがあるわけですよ。自分の思いの中で、いわゆる思いを前提にして土台にして生きてるわけです。自分の思いを土台にして、自分の人生設計の全てが成り立ってるわけです。で、それは自分は死なないと思ってることを大前提として生きてるわけです。それが現実にも正しくないと困るわけです。なぜかというと、自分は正しい、自分は正しいと思っていることが大前提となって人生が生きている、成り立っているから、はい、それが死ね、実際自分が正しいと思っていることが現実には正しくないってなってしまうと、いわゆる自分は正しいと思っていたあらゆる価値観が全部崩れてしまう。そしたら死なないと思ってるけど、でも思ってるだけなんだってなるんです。思ってるだけ、うん、思ってるだけってめちゃくちゃ怖いじゃないですか。だって思ってるだけでいつ死がやってくるかわからないですよってことですか。そんなことを考えたらもう怖くて一歩も外出られない。そう、一歩も外出られない。だから私たちは安心して毎日を生きるために死なないと思ってるんです、うん、そして思ってるだけじゃなくて、それが現実にも一致してると思ってるんです。だから死なないと思ってる間は死なないと思ってるんです、うん。でいつかは死ね、死ぬと思える日が来て、で死ぬと思える日が来るから死んでも否定されないでしょ。だから自分の考え方が正しいっていうところで生きていけると思ってるんです、うん。ところがこの死ぬと思える日が来るか来ないかの、がんとかで余命宣告したら死ぬと思えるようになるかっていうと、今日は生きておれると思ってるんです。1年後は死んでるかもしれないけど、でも今日は大丈夫と思うんです。まだ今日は死なないと思うかな。それぐらい自分というのは死なないっていうことを大前提にして、自分の人生の全てが乗っかってるから、だから死ぬと思えるようになって、本当に死ぬってなったらね、自分の人生自体が崩壊してしまうんです、うん、自分の人生の全てが。だからその自分、その本当にね、死ぬと思ってないんだけど死ぬんだっていうことが分かったら、本当に死が大問題になるんです。だって私たちは死なないっていうことを大前提にして全人生が成り立ってるじゃないですか、うん、自分の人生だけじゃなくて世の中全てが成り立ってますよね。そこ、そうそうそう。でも本当に死ぬってなったら、自分のね、全存在が否定されちゃうんです、うん、だから受け止められないんです。だから今こうやって話をしているのはね、ちょっとずつちょっとずつ受け止められるように話をしているってことなんです、うん、いきなりは受け止められないんです。本当いきなり受け止めたらね、本当一歩も歩けなくなります、うん。
ないですよ、そんな簡単に。そう、受け止められない、受け止められないから、だから死ぬと思える日なんて来ないんです、怖すぎて、だから本当に死ぬ瞬間まで死なないと思ってるんです。でそんな私が死なないと思ってる時に死がやってくるんです。死が大問題になるってさっきおっしゃいましたけど、はい、死が大問題に なれば、その普段の生活の中で価値観の違う人と出会っても怒りは起きないの？起きないです、起きない、そしたらそういう場面でイラッとしないためには死を大問題として受け止める必要があるってこと。いや、その自分の死を大問題に受け止めるっていうか、自分が正しいと思っていることと現実が食い違っているってことです。そこを認めるってこと。そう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 。それを認めたら自分の価値観ね、その自分の価値観と違う人もその人にとっては正しいことであり、私は私で正しいと思ってるし、正しいっていうのがいくつもあっていいってなるんです。だから自分の価値観と違う人を言っても、あ、私は私で正しいっていうふうに思っておれるし、相手は相手で正しいんだなと思えるってことです。そう思えれば何も大事ない、でもそのためには自分の価値観が正しい、自分が正しいと思っていることと現実がね、必ずしも一致しないっていうことを認めないといけない。認めるっていうことはやっぱり必ず死ぬんだっていうことが分かるんです。自分の思いと現実が一致しないことが認められれば死が考えられる。その死を前提とした人生に変わります。例えばその桜を見るじゃないですか。そうするとあと何年桜を見れるかなっていう発想になるってことです。私時々それは思います。来年見られるかなって、来年見られる保証ないよなとか思います。そうそういうふうになるってことです。死を前提として いきなり死ぬんだ、いつ死ぬかわからないんじゃなくて、人生の最後に必ず死があるっていうことを考えずにはおれなくなるってことなんです。それは桜見る時だけじゃなく普段からってことですね。そう例えばそのいろんなものに執着していたのが、でも最後は置いていくんだろうからなって思えるようになるってことです。多分いろんなものをかき集めていたのが、でも全部置いていくんだよな、だから着れるものだけあればいいやとかっていうふうに思うようになるってことです。なんとなくそれは思うようになりました。なんとなくだからちょっと物欲は減った気がします。ほんまにこのいつもそのなんか死と結びつけよう結びつけようとしてたんじゃないですか、上田が話して。ああそう死んだことないくせになんであかんのって思ってたんですけど、なんとなく前ほどは嫌悪感がないというか、そういうことを普通に考えられるような、これがやっぱ仏教というのはまず無常感から入るんですよ。無常感というのはいつか必ず死ぬってことです。それが分かると現実世界に対するとらわれがなくなってくるんです。いわゆる現実世界のものをかき集めて、それでなんか満足しようとする心がなくなってくるってこと。
でどうなるのかっていうと、現実世界に対するとらわれがなくなると今度心の世界が問題になってくるんです。その心の世界について説いてるのが仏教だから、仏教というのはどうしても死を前提にした話をしないと心の世界を問題にしないので、だから心の種まきをが大事なんですよとかっていうふうにならわかんないんですよ。それが心のために種まきとかあんまりわかんないです。そうだから、それがわかるためには現実世界に対するとらわれがもっと離れないといけないわけ。どうしてもその死ということと結びつけて話をするのは、それはいわゆる死んでいくときには全部置いていくんだっていうことを分かってほしいからなんです。その置いていくことが分かったらね、置いていくもののために時間やお金や体力をかけることがもったいなくなるんです。だって全部無駄だから。じゃあ自分の時間やお金や体力をどこにかけるかっていう話になって、現実世界のものをかけてもしょうがないから、最後は何が残るか、心が残るっていうふうになってね、その有意識の話が本当に我が事のように考えられるようになってくるわけです。今置いていくものに時間やお金や体力をかけて言うっておっしゃいましたけど、あの子育てってね、はい、やっぱ時間とお金と体力をかけて子供を育てますよね、はい、でも子供と絶対お別れしますよね、はい、死の時置いていかなきゃいけないけど、結局子育てっていうのはその自分も結局その子供も置いていかな、置いていかなきゃいけないのに、うん、時間とお金と体力をかけて、まあ、やってきましたと。はい。でもそれは無駄じゃないです。無駄ではないですね。無駄ではないです。なぜかというと、その子供に対してかけたものは、子供の中に息づいて、子供の 将来ね、に役に立つわけですから。その子供の中に残るから、そう、そうです。そしてそれは根性だけじゃなくて来世にもつながってくるから、だから残るものにしかその頑張れなくなるんです。子育てが終わっている自分はこれから何を頑張る、自分の心を例えば死を受け入れられるような心に変えていくとか、それにはどうすればいいか、どうすればいいかっていうと、例えば今回のことだったら自分の価値観と違う人とイラッとする、これをやっぱり自分の中でちゃんと分析するわけですよ。なんでイラッとするか、ああそうなんだな、やっぱ正しいことが一つじゃないといけないって思ってるんだな、なんで死にたくないんだってことです。なんか密かですね、ちょっと今日感動してるんですけど、なんかちょっと仏教の入り口に立てた気がします。あ、本当に良かったです。よかった。そんな気が今日はしました。うん、それとはもう一つね、もう一つ正しいところに立ってるもう一つの理由があって、私たちは正しいところに立つと相手を傷つけることを正当化できちゃうんです。仏教というのはね、どんな理由があっても相手を傷つけることは悪なんです。でも私たちは自分が正しく相手が間違っていたら傷つけていいと思ってるんです。ところがそれで傷つけてきたことが、自分が正しいことが間違っていたとしたら、つまり自分が正しいと思ってるだけになってしまうと、その傷つけてきた報いが自分に返ってくるんです。それが今だったら
否定され、自分は正しいと思うことを否定され、この自分が否定されたと感じているのは、それは自分が正しいところに立って相手を否定しているからなんです。それが自分が正しいと思えなくなった瞬間に返ってくるんです。だから自分は気づいていないけどいっぱい罪悪を作ってるってことが分かっちゃうんです。ことをまあ先日その結構続いたんですよね。それがまあ人の一つは後輩に対してイラッとしたんですけれども、その時にね、その私は怒鳴りたかったんです本当はね。でも我慢したんです。また声となるとまた自分が後から後悔することにもなるしと思ってまあ我慢して、その日は、まあ、一人だけその話を、まあ、仲良くしてる女の子にして喋って。で帰ってきてから妹に電話をかけて聞いてもらったんです。でその時にそのどうじゃないかな、その絶対その口に出して怒ってしまっていたらものすごく私は自分を否定したと思うんです、うん、でもまあ我慢、その時にお願いですからね、こういうことはしないでくださいねって優しく言えればいいんでしょうけれども、絶対言える自信全くなかったので、でも、そのまま怒鳴らなかったことで自分で自分を責める心が少ないように感じたんですよね、うん、で、そのいつもの仏教は心を問題にするので、口に出すとかそういうことではなくて心ですよっていうふうにまあ教えてもらってるけど、結局口に出さなかったことで私は良かったって思えたんです。はい、それは口に出さなかったことで自分全幕はですよ、大宇宙の真理があるわけじゃなくて自分が決めてるんです。だから自分が悪だとなった瞬間に自分が否定してきたことが全部自分に跳ね返ってくる。だ自分の価値基準で悪をやってしまうと自分が正しいところに立って否定してきたものが返ってきてしまう。だからよく我慢しました、よく頑張りましたよ、素晴らしいこと。言葉にしなかったからそんなに返ってこなかったってこと。そうです、そうです、うん、自分は悪い人間にならずに済んだんです。でも心の中では悪いこと思ってますよね。心の中で悪いことやっても、でも自分の基準だから、自分の基準で自分は心悪いだったらセーフになってるんです。それって自分で、そうですよ、自分の基準で書いてくるんですから、これは。あ、自分でそういったことの線引きをするのはありなんですか。そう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 。だけど今度相手が心で思ってるだけで言わなかったことを許せるかどうかなんです。でも心で思ってるだけでって見えないから、見えないけどそれが薄々気づいてしまった。ああります、その時にでも心で思ってるから仕方ないよなって思えるかどうか。思えないそうするとやっぱりその自分は心の中で思ってるだけの時でも返ってくる可能性があるってことなんです。ほんまにあの時は怒らなくてよかったとつくづく思いました、あの日は。はい、でもそういうの我慢って何ことですか。いや、その時ふっとこらえて我慢して、我慢したままうやむやにするのが悪いことです。聞いてもらったから、そうそう、それで OK です。自分いや、あと怒鳴らなかった自分を褒めてあげてもいいってこと。そうです、よくやりました。そうです。はい、まあ、今日はなんかちょっとすごく感動し、感あの密かに感動しています。よかったです。はい、はい、いや